キリスト教の祈りとスピリチュアルな実践方法。イントロダクション。キリスト教において祈りは非常に重要な要素です。祈りを通して人々は神とのつながりを深め、スピリチュアルな実践を行っています。祈りは私たちが信仰を深めるための大切な手段であり、日常生活においても重要な役割を果たしています。今回は、キリスト教の祈りとスピリチュアルな実践方法について、ずんだもんと四国メタンが対話形式で詳しく解説します。祈りの意味と目的。キリスト教における祈りの意味と目的を教えてほしいのだ。キリスト教において祈りは神とのコミュニケーションの手段よ。私たちは祈りを通して神の存在を実感して神の導きを求めることができるの。それから祈りは私たちの信仰を深めるための重要な実践なの。祈りを通じて私たちは自己や世界とのつながりを深めて神の愛と導きを受け入れることができるわ。祈りの種類と方法。キリスト教にはどんな種類の祈りがあるのだ。キリスト教には様々な種類の祈りがあるわ。例えば個人的な祈り、共同体の祈り、礼拝での祈りなどがあるの。個人的な祈りは一人で静かに神との対話を行うことで自分の思いや願いを神に託して神の愛と導きを求めることができるの。共同体の祈りは教会や信仰共同体のメンバーと一緒に祈ることで互いの信仰を分かち合って力を得ることができるの。礼拝での祈りは教会の礼拝で共同体全体が一緒に祈ることなの。祈りの方法は人それぞれだけど一般的には心を鎮めて神の前に立って自分の思いや願いを神に託すことが大切ね。それから聖書の言葉を使って祈ることも一般的よ。聖書の中には祈りの手本や祈りの言葉が記されていてそれを参考にすることで祈りが深まることがあるわ。スピリチュアルな実践方法。キリスト教におけるスピリチュアルな実践方法について教えてほしいのだ。キリスト教におけるスピリチュアルな実践方法は多岐にわたるわ。一つの重要な要素は聖書の研究よ。聖書は神の言葉が書かれたもので私たちが神とのつながりを深めるための貴重な情報源なの。聖書を研究することで神の愛と導きをより深く理解して日常生活に生かすことができるわ。聖書の教えを学びながら自分自身と向き合って神の言葉を心に刻み込むことがスピリチュアルな成長につながるの。さらに祈りとともに断食を行うこともスピリチュアルな実践の一つなの。断食は自己制御と神への信頼を強めるための方法で祈りと組み合わせることでより深い霊的な経験を得ることができるの。まとめ。キリスト教における祈りとスピリチュアルな実践は、信仰生活の中で重要な役割を果たしています。祈りを通じて私たちは神とのつながりを深め、神の導きを受けながら日々の生活を歩んでいくことができます。また、聖書の研究や共同体での参加、断食、そして日常生活の実践も大切な要素です。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは宗教にまつわる情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。世界の宗教に興味があるならチャンネル登録や他の動画も見てみてね。